子供の国。まずは沖縄で結構よくあるガジュマルっていう木です。そしてクワです。と可愛らしい沖縄でよく見かけるハイビスカス、そして見にくいです、白いお花が結構あの可愛らしいサテオユキセンダンズが、最後、まあ、よく実を食べてるのを見ると思いますが、これはバナナの葉っぱです。この中から選んでもらって、その花言葉にちなんだ、占いという形で今回はやっていこうと思います。それでは早速行ってみましょう。まだ誰も変わってません。はい、では参加占いご覧終わりました。もこいちくんが選んだのはこちらハイビスカスでしたね。ハイビスカスの花言葉にはピサマピサという言葉があります。なのできっと将来は勇ましい男の子オスになってくれるでしょう。そしてなつむちゃん、なつむちゃんはこちらガジュマルです。ガジュマルには健康という花言葉がありますので、成長して健康な、女の子になると思います。以上、はい、3時の参加ゆえでした。ありがとうございました。